ですよ。もう某関西ローカルのドキュメンタリーのお話を1時間のドキュメンタリーでよくあそこまで10分間にまとめていただいて、すごい、もうこれを見られたらうちの公演多分いらないんじゃないかって後ろずっと思ってたんですけど、まあ、は今日ちょっとヘビロスでしょみたいな感じで、ヘビ女だったどうでもいいですかね。私にばっかりしてましたからね。今では、海外の人と、現地の方とか、いろんな人と電話に合わせたとか、それからお金をして、自分が全員のことで悩んでいるよって、だんだんこう声を出す人がたくさん増えてきて、なんか皆さんの方、一般の方々の中にも認知をされるようにはなったんですけれども、やっぱりテレビっていうのは、視聴率が一番。私も、誠テレビが、たまに来るんですけど、誠とお断りしているのは、やっぱり違うものを求められる、なんか、誰かの悪口を言ってくださいとか、あなたはね、ギャラでしょ、なんで言えないのとか、言われたらしい。この内容で私が来てしまうと、皆さんに話していることが嘘になってしまう。だから、私はテレビなんで、テレビで言ってくださいとか言われるんですけど、悪口ですよ。皆さんが聞いたらもう全部知ってるんだと思うと、ディレクターが演技であればクソと演技の世界でクソばっかりだなって、なんか私が唯一言わさせていただいて、もう部屋が終わって来月で終わるんですけど、休憩しショッピングチャンネルそして、なんで私がショッピングチャンネルでいつもスタジオにいて360の生放送なんですよ。不思議だなと思いながらカメラの前で生放送しゃべってどれでもいいですよ。早口大丈夫ですか？大阪の河内の人だから大丈夫ですよね。はい。テレビの考えさんとか、それからどんどん言わせてますけども、やっぱりこう間違って使ってるとか、でも私は母の愛さんとか、テレビで活躍してる方を否定するつもりは全くないですね。というのは、間違ってるかもしれないけど、そういう人がいるんだというふうに認識されるじゃないですか。で、私もこうやって講演活動してるんですけれども、皆さんに理解してくださいって絶対言わないようにして、なぜなら当事者のことを他人が理解するのは非常に難しいんです。理解したつもりにはなりません。例えば教師に対して課題を提供する教育の概要と大変ですよね、先生たちも。でも私もこれ大変ですよねって言うと、本当の教師の苦労というのは教師にしか分からないんです。それと同じで絵描きの苦労からしか分からない。それと同じでやっぱり当事者のことは当事者しか分からないと。でも、知ってもらうことはできるんじゃないかと。知っていただいて、あ、こういう人がいるんだ、あなた生きててもいいよって、そういうふうに私たち、もし皆さんがどこかで生活で悩んだ方に出会った時に、この人は大変にいいんだと思ってもらえるような、なんかそういう活動につながればということで、私もこうやって、月に大体2回ぐらい、まあ、思ったら3回ぐらい、それ以上に、こういうふうにする手がかけられる。2週間ぐらいこもってしまうので、2、3回ぐらいはこういうふうに声をお聞きしてしてくださいと話しています。大丈夫ですか？何か大丈夫なんでしょうね。それでも僕に何だけ言うのか分からない。ということで、早速このね、VTR で見ていただいたので、ほぼこれで全部なんですよ。なので、何を話せばこんなに綺麗にまとめていただいたらどうやって話せばいいのかという感じなんですけれども、まあ、ここでは話してないちょっと細かいところを補うようにお話ししていただきます。皆さん、中学校の先生ですか？小学校の先生ですか？教育関係のちょっとお話ししたかった。中学校、全小学校ですか？中学、小中学校、幼稚園、小中学校、じゃあ小中学校の話をしたい。私もどっちやもなんか大変いいね、この会場やっぱり河内長野初めてお会いになってびっくりした。緑って感じで何個かなって考えたんですよ。私大阪市内に住んでるんですけど、昨日まで千葉にいたの。九州の人たちは千葉だから、千葉さん千葉のことだよ、日帰りで。
メールで東京千葉に帰ってそういう感じでこうほっとしました今日。これこれだったなんか実家の風景に似てるとか思ってちょっと面白くなっちゃった今日来てここでね仕事をね私そうやってつながってるなんかいつもそうなんですよね。この前の教師のさ今日は出かけとしてたんですよ。私個人の話、まあ、あのセクシャルマイノリティ制度推奨って100人100通りの考え方とか100通りのパターン性別って白黒じゃない皆さんも性別に違和感がないから女性として男性として生きてらっしゃると思いますけれども、女性でも化粧を嫌わなかったりとか化粧がすごくおしゃれなキラキラするのが大好きだったりとか地味な感じとか男の人でもテレビでわかんないですけども、もう古い大丈夫私大丈夫そういうなんかあるじゃないですか。それと同じで、性と性障害もなんかグラデーションになって今日はなんか、あ、私個人としての話コブさんはこうだったりとか、それを聞くので、いろんな人がいるそう想像できるような話をしようと思うんですけども、ついつい何かって私の声を聞いたのって私が全てだなやっぱりちょっと違うので、あ、これも一つの例なんだなって聞いていただいたらありがたいなって思います。まず何から話しようと思うんですけれども、何も台本がないので話されるのではないことがいくつかあるんですけれども、私がどんな言葉だったのかお話ししてよろしいですか。このぐらいのペース大丈夫ですか。ちょっと時間が気になるので、はい、私子供の時はすごい可愛かったんです、ね、今も可愛いんですけど目がくりくりで色が真っ白な白焼き色なのがあまり嫌になるかしら可愛らしいよ。夜寝る時はお父さんとお母さんとお兄ちゃんと弟とは5歳